こうコップだとコップの形が出ちゃうし湾曲してますから、あの自分でこう水槽をあの作るっていうことをやって、であの小型なんですね、ハードカバーサイズぐらいの水槽で厚さが3センチぐらいのものなんですけども、でそういう水槽をあのアクリル屋さんに発注して作ってもらって、でその中に炭酸水をドーッと入れて、でカメラをこうその前に構えて撮るっていうのをあの今回はなんかやってます。カメラ越しに映っているものも様々ですけど、それはどういうところ？いろいろとあるんですけれども、はい、実は割とこう今回展示しているものは、はい、全部自分に自分のこう思い入れがある場所とか、はい、あのあとですね、お花に関して言うと、うん、あの私の祖母があの華道家でして、私も18から25歳まであの、はい、祖母にお花を習っていたんですね。でそういう関係 で祖母はあの2000年に亡くなってしまったんですけれども、あのたまにお花を生けるということはやってます。でお花を生けながらなんかあの祖母は私と一番仲良しだったので、結構祖母のことを思い出しながらお花を生けるんですけれども、あのなんかこう華道というのが自分にとって美術より先にありました。多分私が一番最初に認識した作品というのが、祖母に連れられて行ったあの3歳ぐらいの時だと思うんですけれども、あの草月会館というのが赤坂にあって、そこにイサム野口さんがお庭を作っているんですね。でそこで遊んでいたっていうのが最初の記憶で、ね、なのであのお花と自分のその関わり合いというのは結構自分の中で核になっているというか、そういうあのことがあるので、お花はこれからも撮っていきたいモチーフなんです。あのあれなんですよね、美術的に言うと日本人だとなんていうの、お花っていうとね、その芸術じゃないと思うんだけど、実は室町時代に立花っていうのはあの芸術っていうか古典形式でかなり展覧会やられてるんだよね。であのお花の中に非常に芸術の基本っていうのが日本の場合にあって、はい、だからまあ必ずしもお花だけじゃないけども、華道だけじゃないけど、まあ、陶芸でもそうだし書道でもそうなんだけど、実は東洋の芸術の基本っていうのはそういうところにあるんですよね。だからお花をまあ生けてきたっていうのは決してなんていうのかな、その日本の、ね、現代美術の人たちだとお花っていうものがさ、その本当の凄みのある芸術だっていうとわからないんだよね。あの受けのものはやっぱり一家っていうのはものすごいものだからね、本当にすごいよ。あのだから、まあ、そういうことちゃんと言っとかないとみんなわかんないんだよね。東洋でやっぱり中国で一番最初にやっぱり芸術になるのは書道なんだけど、あの書道とかお花とかそれから刀剣とかそういうものの中に鑑賞芸術の基本が現れてるんだよね。すいませんね、笑ってんで。それで どうして僕も聞きたいのは、どうしてそのなんていうか美術に女子美だよね、女子美にどうやって進もうと思ったの？最初に絵を描いたきっかけっていうのは非常にくだらないんですけれども、中学の時にあの部活がテニス部だったんですけれども、あの先輩後輩の上下関係がすごく嫌で腐っていたんですね。でそしたら美術の先生が、あなたは絵を描いてみないかというふうに声をかけてきたんです、うん、でじゃあ、あのいいきっかけだからテニス部やめたいし、なんか部活に必ず入んないといけなかったので、うん、じゃあ私美術部に行くのでテニスやめますって言って、で美術の方に行ったのが中学3年ぐらいの時でしたね、うん、でもただなんかあんまり真面目な部員ではなくて、中学から高校にかけてなんかいろいろロックバンドの追っかけをやったり、まあ、そんなことをやって遊びほうけていたんですけれども、そうロックって、はい、ずっと聞いてるよね。そうですね、あの下品なものばっかりです、私は。その追っかけしたのは何ていうバンドですか？いやちょっと内緒です。聞きたーい。後でこう。高校生の時にあのメタリカ
はい、ライブ聞いたってでしょ、あれは驚きなんだよ、はい、でもただ私はまあ、ちょっと彦坂さんが好きなのはそういうこともあるんですけれども、うん、彦坂さんもいろんなジャンルの音楽聴いてらして、私もメタリカとかアンスラックスとかメタルも聴くんですけれども、全然逆の何だろう、カルチャークラブだとかすごい軟弱なものも好きなんですね、うん、両方好きなんです。クラブだってよかったよね、うん、はい、うん、でも本当に幅が広くって、で普通私の周りにいる人だとメタル好きな人はメタルしか聴かないとか、なんかそういうポップス好きな人はポップスしか聴かないとか、そういうのがあるんですけど、私は何でも聴きちゃうんですね。でもはい、そのメタリカが出現してきたのって1983年だけど、そのぐらい、あの時の音っていうのはさ、今メタルを聴くっていう範囲じゃないよね。ものすごい衝撃的な音だったよね。すぐなかった。そうですね。普通のノーマルの音じゃないもんね。ああ、私はあんまりそんなに普通に、あ、なんかかっこいいバンドが出てきたなぐらいな感じで聴いていたんですけど。キメロールっていう、ね。はい、そうですそうです。それ持ってました。うん、まあ、とんでもない音だったけどね。はい、まあ、アンスラックスだって、はい、まあ、相当な音だったよね。今聞くのと違うもんね、その当時の衝撃って。そうですね、アンスラックスかっこよかったですね、ライブが。うん、はい、そう、ライブいいバンドですよね。すごいよかったですね。うん、未だに覚えてますね。うんうん、それで、その高校生からその受験まで考えるようになるわけ？あ、それで、日本のインディーズのバンドも結構見に行っていて、でそれは本当に今 YouTube なんかで見るとはっきり言うと、まあ、彦坂さんの言葉で言うと絶対0度で16流とか8流とかそういう音楽なんですけど、そういう音楽ばっかり聴いてて、高校2年ぐらいの時にバタッと飽きたんですよね。全てに飽きたんですね。で、なんか、あ、私はこうやって人が何かを見てるのを見るんじゃなくて、自分が何かこうやりたいと思った時に、なんかこう、まだその時幽霊部員で美術部に属していて、で美術の先生に美大に行きたいんだけどって、うん、相談したら、はい、なんかあなたは美大に行くようなタイプじゃないわねとか言われて、うん、あなたは趣味で絵描きなさいよとかって言って、うん、頭いいんだから英語とかの先生になって趣味で絵描いたらいいのよとか言われて、そう言われたら頭に来て美大に行きたくなったんですね。結構やんちゃなんですね。あ、そうですね、昔は。それで美大は版画ですか？受験は油絵で受験するんですけれども、はい、1年生の時に版画コースっていうのと油絵コースっていうのと選べたんです。で、油絵は実は浪人、はい、私実はアトピーがあって、はい、アレルギーで結構肌が弱いんですけども、浪人1年浪人してるんですが、はい、浪人中にテレピンでかぶれてるんですね。テレピン？テレピンっていう油絵の、はい、溶剤というか油絵を薄める液があるんですけど、はい、でそれの安い、一番本当に安いのを使っていたら、はい、ちょっとかぶれてちょっとかゆいことになってて、いや、ちょっとテレピン嫌だなと思って、で版画に行ったんですけど、行ったらもっともっと劇薬をたくさん使うということが分かって、